はいどうも、B 賞です。今日はムーンナイトのホットトイズ情報が発表されたので、詳細について話していきます。3月の30日からディズニープラスの方で配信されているムーンナイトなんですけど、早くもホットトイズの情報が解禁されました。僕自身マーベルに本格的に興味を持ち始めたのが確か5、6年前だったと思うんですけど、キャラクターの知識もあまりないながらも、当時スマホゲームのフューチャーファイトにかなりハマってたんですけど、そこでね、ビジュアルが好きというような理由だけでこのムーンナイトをかなり使ってたんですよね。そのくらいムーンナイトの見た目とか好みで、今回ドラマ化されることを知った時も本当にフィギュア化されることにもかなり期待していたキャラクターでした。なので、最初発表された時、情報を知ったのが朝起きてすぐにツイッター開いた一発目にこの画像が出てきたんですけど、本当に一瞬で目が冴えるくらいテンション上がりましたね。ドラマの雰囲気とかも含めて本当に大好きなヒーローなので、今回ホットトイズとして商品化されるというようなことが本当に嬉しいです。それでは本題のフィギュアのプレビューと価格等についても紹介していきます。ムーンナイトといえばこの全身白い見た目っていうのがかなり特徴的なヒーローで、ドラマでは主演のオスカー・アイザックがムーンナイトに変身するシーンでね、白い包帯が全身を覆うような変身のシーンがあったと思うんですけど、このフィギュアも顔や胸を中心に包帯が巻かれているようなデザインがとてもかっこいい見た目となってます。もちろん全身シームレスなスーツになってるんですけど、最近発表されたフィギュアの中ではかなり可動域広そうだなというような印象を受けましたね。どの写真を見ても躍動感のあるポージングが多いので遊びがいもありそうですし、やはりドラマを見ていてもアクションが見どころなヒーローでもあるので、激しい戦闘シーンとかね、そういった場面を再現できそうな点も嬉しいポイントかなと思いました。そして、このスーツのフードの部分なんですけど、写真を見る限りちょっと特徴的な作りとなっていそうなので、ちょっと紹介しようかなと思います。フードは今回スーツと一体化されているわけではなくて、ヘッドパーツに接着されているような造形になってそうですね。なのでどの角度を見ていても月のシンボルマークが顔の正面に来るような月になっていると思います。これについてはちょっと心配な点が1個あって、角度によっては若干見た目に違和感が出そうかなというような気もしてますね。スーツとフードが一体化されてないとすると、その間に隙間ができると思うので、角度によってはそこが少し心配かなと思ってます。そしてヘッドの目の部分には LED ライトの発光ギミックも搭載されてます。なのでドラマのような目が光る様子も再現できるようになっています。ドラマの中でもね、暗闇の中で目が光るようなシーンあったと思うんですけど、そういったシーンも再現できると思います。そしてマントはもちろん布でできているんですが、ワイヤーが入っているそうなので、フィギュア自体のポージングだけでなく、マントも含めた幅広いポージングを楽しむことができるかなと思います。そしてこのマントもただの白い布ではなくて、ラインが入っていたりとか、マントの端が少しほつれているような造形がね、かなりよく作り込まれていると思いました。本当にビジュアルが大好きなヒーローなので、このクオリティは期待していた以上の出来となりそうなので、かなり最高ですね。そして付属品についてはハンドパーツと手裏剣のような三日月型の武器と、あと台座が付属しています。付属品についてはこれだけなので、かなり少ないかなとは思うんですけど、一つ一つね、かなりかっこいいデザインになってますね。武器である三日月型の手裏剣については、早速第2話の中でも登場したと思うんですけど、大中小の大きさがあって、計8つ付属していますが、正直ね、こんなにいらないかなというような気はしますね。多くても大小4つぐらいあればよかったかなって感じです。そして今回付属する付属品の中でも、台座が最高にかっこよすぎるんですよね。今まで台座の床面がジオラマのようになっていたりとか、背景パネルがついているというようなフィギュアは数多くあったと思うんですけど、このムーンナイトに付属している台座は三日月が浮いているような台座になってるんですよね。模様もスーツの胸元にある三日月と同じ模様が入っていたりして、本当にかっこよくて、最初画像を見た時、仕事中だったんですけど、ちょっと集中力全く途切れて見入っちゃいましたね。本当にそれくらいこれまでのホットトイズの中でも魅力的な題材になっていると思います。ただ今回オスカー・アイザックの素顔ヘッドについては付属しないようです。逆にこのスーツに素顔ヘッドがついているとなると、違和感があるというか、変身する様子を見ていても、スパイダーマンのようにマスクをかぶるようなヒーローではなさそうなので、個人的にはこのフィギュアに素顔ヘッドついてなくてよかったなというふうに思ってます。もしも今後ね、ミスターナイトとかそっちの方も発売してくれるのであれば、そっちにはぜひ素顔ヘッドつけてほしいなと思いますね。この1体で終わる気もしないので、今後まだ続報には注目していきたいと思います。そして発売時期と価格についてなんですけど、育ちトイズの方ではまだ情報がなかったので、今回もトイサピエンスのみの情報を紹介します。育ちトイズについては情報掲載され次第概要欄とコメント欄の方に記載しておくので、そちらをチェックしてみてください。トイサピエンスでは予約価格で 37,800 円、発売後の価格では 42,000 円という風になっていました。そして発売時期については2023年の10月頃となっていました。価格について思ったのは、1個前の動画で紹介したクラシックロキも
トイサピエンスでは同じ37,800円という価格設定だったんですけど、今回のムーンナイトの付属品の数的に、圧倒的に少ないので、正直思ったよりも高かったですね。高くても34,000とか35,000くらいなのかなと思っていたので、38,000円近い値段っていうのはね、ちょっと高いなと思いました。なので、育ちトイズの方では予測にはなるんですけど、おそらく33,000円台くらいの値段になるかなと思ってますね。トイサピエンスの値段を見る前は2万円台っていう価格設定もちょっと期待はしていたんですけど、トイサピの方でこの価格だとさすがに2万円台にはならないかなと思いましたね。ちなみに前回のクラシックロキのプレビュー動画でも話したんですけど、育ちトイズの方ではクレジットカード払いに対応したので、詳細気になる方は前回動画概要欄に貼ってあるのでそちらをご覧ください。続いてフィギュアを予約するか否か、買う買わないかについて話していきます。このフィギュアについてはもちろん買おうと思いますね。冒頭でも言った通り、マーベルに興味を持ち始めた頃から好きなヒーローですし、買わないわけにはいかないかなと思ってます。今年すでにいろいろなホットトイズ発売されてるんですけど、発表された中でもこのムーンナイトについては本当に別格に一番欲しいなと思いましたね。ドラマ自体もとても人気そうですし、このクオリティかっこよさなら買う人も多分多いんじゃないかなと思います。ぜひ予約考えている人は早めに予約してみてはいかがでしょうか。発売まではまだ1年半あるので、本当に待つ間長いんですけど、その分楽しみが膨らむようなフィギュアだと思います。できればドラマと一緒にこのフィギュアを楽しみたかったなというのが本音なんですけど、ホットトイズなので仕方ないかなと思ってます。はい、ということで、今日は新作ホットトイズムーンナイトをプレビューしました。ドラマ自体まだ配信が始まったばかりで、かなり今後の展開も気になる面白いドラマなので、ドラマの方も今後の展開には期待したいですし、フィギュアについてもね、ミスターナイトとか追加でフィギュア化されるキャラクターも出てくるかもしれないので、続報に期待したいと思います。このフィギュア自体ね、かなりクオリティも高いですし、可動域も本当に広そうなので、アクションフィギュアとしては最高の一体になるんじゃないかなと思います。フィギュアに限らず、台座もこれまでなかったようなデザインがね、とてもかっこいいので、本当に発売が待ちきれないフィギュアですね。概要欄の方に各種サイトの予約リンク貼っておくので、気になる方はぜひそちらから予約とか、さらなる詳細チェックしてみてください。このチャンネルではホットトイズのカスタムだったりレビューといった動画を投稿しているので、ぜひ興味のある方はチャンネル登録お願いします。そろそろ登録者800人も見えてきたので、まだ登録してないよというような方はね、ぜひよろしくお願いします。あと僕の Twitter や Instagram のリンクも概要欄の方にあるので、ぜひそちらのフォローもよろしくお願いします。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。